私は申請がロサンゼルスにあったんですけれど、だから両親はアメリカへ行った方が安全やというふうに、まあ、昔白鵬式やったじゃないですか。で、まあ、それがちょうど73年というのはウルトラム政権が始まって、それが結局オープンになって、で それはまあ後で知ったんですけれど、で僕らもそう、私もそれで受け入れられたと思うんですけれど、それで来た時にやっぱりその時はすごかったですね。っていうかもうほんまにアングロサクソンの国で私の生徒の名前はもう9割アングロサクソンで、1割がラテン人ですか、ね、イタリアンとかグリークで、アジア人が全然いなかったです。僕だから6ヶ月で私日本人に会ってなかったです。会わなかったです。会えなかったですね。言語はダメなんですよ。でもフランス語で1年住んでたんですけど、ね、1年間全然ダメでしたね。フランス語も全然できず言葉とね、やっぱりアートとは違うんですかね。音楽とね、ビジュアルとは全然違うんですよ。ですからビジュアルとかで、例えばマイケランジェロは音楽できないし、ベートーベンは絵を描けないと全然領域が違うんです、頭ので。私の場合は言語もそっちじゃないかなと思ってるんですけどね。だけどやっぱり僕らが言えるアーティストというか、やっぱりね、僕は日本人と結婚したくなかったんで、子供がほら違う子供ができるじゃないですか。やっぱそういう違う人種を作るっていうのもね、だから作品がなかなか作るのはオリジナルは難しいけれど、人間同士で作るのは簡単。まあ、もし2人男の子できましたけど、いやユニークです。アートをするっていうのは自分を見つけることと、自分のそのないものをこう探すっていうんですか、そういうのが僕らのその旅っていうかトリップなんですけれど、でそれはねやってると面白いんです。自分が知らないことはどんどんできることがあるんですよ。って自分でもね、こういう面、こんな自分があるのかというのを見つけるのが楽しいですね。まあだからそういう意味でやっぱり、死ぬまで多分見たことないものみたいですよね。だから見たことないものを作りたいと思います。